漢字を勉強したときどのように覚えましたか、グループの代表として発表させていただきます。ここの中で、5つのポイントがあります、はい、まずは、まあ書く練習は、まあ、漢字を勉強するときに大事ですね。でも書く練習だけでなく、キーボードで漢字を打って、その漢字の形や読み方を覚えれば、まあ、その能力が、さらに高くなると思います。まあ、現在では、まあ、みんな、スマホとか、PC とか、メールを、書くじゃなくて、打っているから、まあ、それを覚える形もいいと思います。次には、書く練習として、1枚の紙やノートを、3つ分けて、その3つの分け文は漢字と読み方と意味を書く。小さいのでノートと紙が小さいのでどこへ行っても持ちやすいので、どこでも漢字が勉強できる。まあ、その上に、どこかで、知らない漢字を見つけたらすぐ書ける。そして意味を調べることもできます。はい、次には、授業だけ漢字を勉強するだけでなく、まあ、漫画や、ゲームで読んだ漢字を、なるべく注意して、その漢字を毎回、見れば、まあ、その漢字をどんどん覚えられると思います。はい、それに関して、まあ、好きな本を、読む、日本語の本ですね。まあ、簡単な本読むでも、その本の内容に興味があれば、漢字の勉強がもっと楽しくなると思います。はい、最後に、部首で漢字を区別して覚える。はい、例えば、万の漢字と型の漢字が、少しだけ、同じでも、部首が、違うから、まあ、それを区別して、覚えることができます。はい、以上です。グループの、発表します。ありがとうございます。ありがとうございました。A グループの皆さん、ありがとうございました。はい、こう、楽しいっていうことと、こう、結びつけて、覚えると続きますよね。やっぱりいやいやじゃなくて楽しいことを見つけて、そこの中からあとはこういつでも持って忘れちゃったと思った時にすぐ復習できるような方法とか皆さんされてたんですね。ありがとうございます。それでは B グループの発表をお願いいたします。はい、私です。はい、リマ先生お願いします。はい、画面共有をさせていただきます。はい、私たちのグループは B グループです。ルトゥリ先生と私とヨセファ先生と、ヤシ先生とウタミ先生と、チカ先生です。実は、さっきの話していたことは、漢字を勉強したことだけではなく、今の教え方もいろいろのことを話しました。はい。まずは、私と吉井先生と吉井先生からです。まあ、普通は、前、A カードを使いました。そして、宇多美先生から、まあ、実際に手で書くことです。そして、ルトゥリ先生から、多分これはもっと新しく方法で、今の現代では、テクノロジーが高くなってきて、スマホ、Android または iPhone のアプリを使って、そして毎回繰り返してゲームをします。これはもっと楽しく漢字の、勉強仕方です。そして最後は、チカ先生から A カードを使って、だけど、A カードを使うだけじゃなくて、書く練習も必要です。はい、私たちからのグループは以上です。ありがとうございます。はい、B グループの皆さんありがとうございました。有馬先生ありがとうございました。やはり楽しいもの、ゲーム
と結びつけているのと、あと書くとありましたね。私も実は小学校の時からずっと毎日毎日たくさん書いて、朝の10分は漢字をたくさん書くという時間で覚えていました。ありがとうございます。では次のグループお願いします。 C グループですね。はい、ちょっと春賀先生画面共有できますかね、はい、大丈夫ですか。大丈夫です。はい、アステラと申します。C グループからですね。はい。私たちが考えた、やり方とは、まあ、なんかちょっと、やっぱり真面目ではないやり方なんですよね。私たちのグループは、まあ、大体みんなは、歌、日本の曲を、聴きながら、まあ、歌詞を読みます。なんかすぐ、なんか、なんか、読み方とかもすぐわかるので、まあ、これがなんか、ちょっとなんか、楽しいんじゃないかなと、私たちが、思います。それで、まあ、二つは、日本のテレビ番組、そして、まあ、ドラマを見ながら、まあ、字幕、日本語の字幕ですね、日本語の字幕が、あって、まあ、その字幕を読みます。これは、なんか、曲を聴いたり、なんか曲と同じで、なんか、すぐわかるので、それでなんか、難しいドラマ、たくさんあるんじゃないですか、半沢直樹とか。まあ、それはなんか、勉強になりますね。それで、まあ、3番は、日本にいる場合、まあ、看板を読みますとか、それでなんか、インドネシアにいる場合、なんか、日本のレストラン、なんか、看板または、メニューを、読みます。それで、まあ、なんか、これはちょっとなんか、日本語で、なんか、私たちが、わからないので、まあ、とにかく、なんか、空気で、なんか、漢字を書いて、なんか、覚えます。それでな、まあ、やっぱり、なんか、何回も何回も、まあ、漢字を、書いてやります。それで、まあ、やっぱり、最後は、漢字のカードとか、まあ、A カードを読みます。まあ、C グループは、これで以上ですね。はい。ありがとうございます。はい。ありがとうございました。C グループの皆さん、ありがとうございます。今見てました、ドラマとか、聞きながら、字幕見ながらだと、耳の練習にもなりますね。実際に漢字を書く読むだけじゃなくて、耳から聞いて漢字にこうつなげる練習にもなると思ったので、すごく好きなと思って、私もちょっと学生に紹介したり、あとメニューですね、メニュー、看板とメニューの漢字を覚えるっていうのもなんかすごくいいと思いました。ありがとうございます。はい、では次の D グループお願いいたします。はい、見えますでしょうか。はい、まだですか。はい。はい。はい、すみません。こちらは、電波が悪いですので。